皆さんどうも、やつおでございます、本日ご紹介するアイテムはこちらです。はい、というわけで今回ご紹介するのはリドムから販売されたデザインニットでございます。ついにリドムからデザインニットが販売されましたね。僕自身もですね、デザインニットを買うのは今回初めてでございます。めちゃくちゃ可愛いですよね、これ。で、実はですね、これを買う前にですね、リドム AW、 これの1個前のやつなんですけど、ジャケットも購入したんですけど、それがまだ届いてなくて、先にニットをご紹介させていただきます。基本的に無地のアイテムばかりを発信している僕なんですけれども、こちらの存在感のあるニットを気になっている方もいらっしゃると思いますので、今回頑張ってレビューしていこうと思います。こちらのチャンネルはですね、インフルエンサーさんがディレクションしているアイテムのレビューと、そしてそのアイテムを使ったコーディネートをご紹介させていただいております。もし気になる動画がありましたら、ぜひチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。それでは行きましょう。はい、それではですね、今回ご紹介するのがリドムから販売されましたリンダベーコンジャクアードニットでございます。ちょっと読み方がわからないので間違ってたらすみません。価格はですね、12,100 円プラス税となっておりまして、サイズは S から L の3サイズ、カラーはこちらのグレー1色のみとなっております。はい、それではですね、こちらのアイテムについて今回見ていくフォームがこちらです。上から順に見ていこうと思います。はい、ではまずサイズ感なんですが、 181cm、 65kg の僕が L サイズを着るとこんな感じになります。そうですね、丈感は普通で、少し袖が長めといったシルエットになっております。あとアームの部分がですね、広めに作られていて、全体的にゆったりとした印象になるアイテムかと思いました。デザインニットはですね、基本的に全体が大きめなシルエットになっているカジュアルなイメージを持っていたのですが、そこまでのカジュアル感はなさそうですね。はい、続いて保温性ということで一回着てみましょうかね。はい、はい、はい、ちょっと着てみました。今ヒートテックの上に着させてもらっているんですけれども、そうですね、あったかいかあったかくないかと言われたら、まあそこまであったかくはないかなという印象でございます。まあ僕がちょっと寒がりすぎるのもあるかと思うんですけれども、まあ保温性を意識して着るかどうかと言われたら、多分これは着ないかなという感じでございます。まあこれはちょっと個人的な意見ですので、ご了承いただければと思います。続いて着心地なんですけど、結構ですね、チクチクします、これ。はい、前回リメールのニットもご紹介させていただいたんですけど、少なくともそれよりかはチクチクはしますね、間違いなく。一応ウールとモヘア素材が 40% 使われているみたいで、まあそんなにチクチクしないだろうと思ってたんですけれども、まあ思ったよりチクチクしました。ただ僕自身がですね、モヘア素材のニットあまり買っていなかったので、まあ、この程度のチクチクはまあ当然なのかなって言われたら、ただの僕の勉強不足なので、まあこれは次に活かしていきたい経験だと思います。ちなみに裏地はこんな感じになっております。さて次にディテールですが、まずはこちらを見てください。はい。こちらニットはですね、袖と裾のリブがございません。こちらはゲンジさんの動画で言われていたんですけれども、元になったアートをしっかり表現するためと言われています。まあ、そう言われると納得のデザインかと思われますね。ただこのニットの大きな特徴として個人的に気に入っているんですが、この袖をまくるとですね、リブの役割を果たしてくれる仕様となっているんですね。これめちゃくちゃ可愛くないですか？僕的にはこのリブを作った状態が可愛いと思うので、おすすめかと思います。で、普通の折り返すことができることによって、このリブの幅ですね、ちっちゃくしたり大きくしたりできますので、これはちょっと本当に面白いポイントかと思います。続いて洗濯情報ですね、こちらに載せておきます。はい、予想通りですね、ご自宅での洗濯は難しい感じとなっているので、洗濯の際はお気をつけください。はい、それではですね、次はこちらのアイテムを使ったコーディネートをご紹介させていただきます。それではどうぞ。
それではですね、今回リドムのデザインニットをレビューさせていただきました。まあ、参考になっていたら嬉しいです。それでは今回の動画は以上とさせていただきます。皆さんご視聴ありがとうございました。では。